実は主人公たちが釣ったことが無駄だった。根室市での衝撃の釣り。ある日、主人公たちが根室市の港に釣りに来て、釣っても釣ってもカレイしか釣れず、次第に主人公たちの空気が険悪な雰囲気になってきた。そんな時に、主人公の仲間の一人が、港の海中から人工岩壁をよじ登っていた花咲ガニを見つける。それを聞いた主人公の幼馴染が、タモを持ってきて、その花咲ガニを救うことに成功する。しかし、主人公たちが帰ろうとした時に、海保の制服を着た老人が現れ、それは密漁に当たると主人公たちに告げ、主人公たちはせっかく手に入れた花咲ガニを海に戻すという、悲しいフィナーレを迎えることになる。